休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。通告3番、川内ひとみ君。5番、川内ひとみ君。5番議員の川内ひとみでございます。議長のお許しを得ましたので、壇上より一般質問をさせていただきます。今回の私の一般質問は大きく2点でございます。災害時の医療救護体制についてと、家族介護者支援についてでございます。災害時の医療救護体制ですが、町は津波避難タワーの整備や地域防災訓練など、防災に力を入れて取り組んでいます。しかし、地理的には国道の寸断による孤立のリスクがあり、人口減少と高齢化により、医療・福祉人材が不足しているという課題もあります。こうした状況の中で、町民の命を守るための医療救護体制がどこまで整備されているのか、以下の点について伺います。1、救護所の設置計画、基準について、1、救護所の設置について、町では、宇久須、荒利、田子、仁科の4カ所を予定していると聞いていますが、特に孤立しやすい大総理地区について、設置の検討を行っているのか伺います。2、救護所の設置基準について、場所、規模、必要な資材などをどのように定め、現時点でどこまで整備が進んでいるのかを伺います。さらに、津波浸水区域内にある医療機関が被災した場合、どのようなバックアップ体制を考えているのか、県育会西伊豆病院や多護診療所、池田委員の代替機能についてもお伺いいたします。2、運営体制、人員確保について、大規模災害時には、県や国からの支援が到着するまで数日かかることが想定されます。夜間を含め、救護所を継続的に運営するためには、医師、看護師、薬剤師などの人員確保が不可欠です。そこで、町の考えを伺います。1、潜在看護師や薬剤師の掘り起こしについて、現時点で確保できている人数と不足している人数をどう補っていくのか。2、地域住民やボランティアとの協力体制づくりについて、平時からの訓練や研修をどのように実地していくのか。3、資材備蓄について、救護所には AED 応急処置セット、担架、車椅子など必要な医療資材の備蓄が欠かせません。災害がいつ起きても対応できるよう、資材の整備状況と更新管理の体制について伺います。また、災害時に不足が予想される物資をどのように調達するのか、発電機や蓄電池などの電源確保、通信手段の確保について合わせてお伺いいたします。4、救護所の運営と連携体制について、1、救護所の運営マニュアルについて、救護所の運営マニュアルが整備されていれば、少ない人数でもスムーズに運営できます。医療従事者でなくても担える役割もあります。本部との情報共有や二次医療機関、災害拠点病院との連携体制をどのように構築しているのか、オンライン化の検討も含めて伺います。2、感染症対策を踏まえたマニュアルになっているか伺います。5、実効性のある訓練について、1、今後の避難所訓練の計画について、
机上訓練だけでは、長く現場を離れている看護師などは、すぐに動くことが難しいのが現実です。どの救護所でも同じように動けるようにするために、今後の研修計画や住民を含めた訓練の実地について伺います。丸2、現場を離れた看護師等への実技研修を病院や診療所の協力を得て実地することは可能か、町の考えをお伺いいたします。6、受傷者、要支援・要介護者の移動困難者の支援について、1、ケースごとの移動方法について、救護所の場所によっては受診が難しいケースもあります。移動が困難な方や認知症の方など、ケースごとの移動方法について、名簿整備の進捗と合わせて伺います。2、車両の確保について、災害時に福祉車両や介護タクシー、ボランティア車両をどの程度確保できるのか、介護タクシーや介護事業所との協定の有無についてもお伺いいたします。次に2番目の家族介護者支援についての質問に移ります。本町でも高齢化が進み、家族が介護を担う世帯が増えています。介護者の心身の負担、孤立、介護離職といった問題は、地域包括ケアの継続に大きな影響を与えます。静岡県のデータでは、令和5年度の高齢者虐待件数のうち、約 95% が家族介護者によるものとされています。虐待は特別な家庭の問題ではなく、介護負担が限界に達した結果として起こる地域課題です。介護者が安心して介護を続けられる環境づくりについて伺います。1、現状の把握について、先日、要支援・要介護者へのアンケートが実施されました。家族介護者の負担や支援ニーズについてどのような結果が得られたのかお伺いします。また、地域包括支援センターに寄せられる相談の傾向について把握している範囲でお示しください。2、レスパイト、介護者の休息支援について、介護者が休息を取れる環境は虐待防止にも直結します。しかし、町内では介護サービスの選択肢が限られ、急なショートステイ利用が難しいという声もあります。そこで、町としてどのように取り組んでいくのかお伺いします。1、ショートステイの緊急枠の利用状況と緊急入所への支援について、2、家事支援、訪問サービス、通所サービスなど、レスパイトにつながるサービスの利用促進について、3、介護者同士の交流支援について、介護者同士が悩みを共有できる介護者カフェや交流会は、孤立防止に大きな効果があります。町内でも社会福祉協議会や地域団体と連携し、参加しやすい交流の場を作ることはできないか、町の考えをお伺いいたします。以上で壇上での質問を終わります。それでは川内議員の一般質問にお答えをさせていただきます。まず大きな1点目の災害時の医療救護体制についての1、救護所の設置計画、基準について、1、救護所の設置について、町では宇久荒田子西名の4カ所を予定していると聞いているが、特に孤立しやすい大総理地区については設置の検討を行っているのか伺うという質問です。大総理地区の救護所の設置についてでございますが、大総理地区には医師が不在であるため、
救護所の設置については検討しておりません。しかし、大規模災害の際には、地形上の理由により孤立することも想定されますので、そのような場合でも、重症者等の町外の医療機関へ搬送できるよう、これまで自衛隊や県のヘリコプターによる訓練を実施しております。次に、2の救護所の設置基準について、場所、規模、資材をどのように定め、また整備状況を伺います。さらに、津波浸水想定区域内にある医療機関が被災した場合、バックアップ体制を考えているのか、西津県医会病院、多護診療所、池田医院の代替施設について伺うという質問です。西伊豆町医療救護計画により、救護所の場所については、津波で被災することも想定し、津波浸水想定区域外としております。次に規模についてでございますが、救護所の業務は、負傷者等の重症度及び緊急度の判定、軽症患者の受け入れや処置、中等症患者及び重症患者の応急措置及び搬送手配、死亡の確認及び遺体搬送の手配など多岐にわたりますので、そうした医療救護活動が実施できる規模としております。次に、資機材につきましては、医師と相談し、決めております。次に、各国の運営体制、人員確保についての1、潜在看護師や薬剤師の掘り起こしについて、現時点で確保できている人数と不足している人数をどう補っていくのかというご質問でございますが、現在、町で把握しております潜在看護師の方は3名でございます。また、町医療救護計画では、救護所に医師1人、看護師2人を配置することになっております。しかし、現時点で医師4人以外に看護師等を何人派遣していただけるかわからないため、不足するような場合は、県、加茂方面本部へ応援要請を行うということになっております。次に、各国の2、地域住民やボランティアとの協力体制づくりについて、平時から訓練や研修をどのように実施していくのかというご質問でございますが、先ほどの行政報告でも申し上げましたが、1月25日に静岡県看護協会のご協力により、救護所等における看護職員の活動に係る研修会を開催いたしました。また、3月8日の地震津波避難訓練では、宇久須地区におきまして、薬剤師、看護師、保健師による救護所の運営訓練を実施する予定となっております。次に、かっこさんの資材備蓄についての1、資材の整備状況と更新管理の体制について伺います。また、災害時に不足が予測される物資をどのように調達するのか、発電機や蓄電池など、電源確保、通信手段について合わせて伺うというご質問です。救護所設置予定の4カ所につきましては、救護所用医療資機材セットを救護所ごとに2セットずつ用意してございます。また、災害時に不足が予想される物資として、車椅子は用意がありませんが、担架は救護所周辺の防災資機材庫に保管してございます。多機能型感染者搬送袋も担架代わりに使用できます。また、AED については、町内各所の公共機関に1台は配備をされております。蓄電池を備えた LED 投光器も防災資機材として14台を所有しております。通信手段としては、救護所設置予定の4地区に、在住している医師に IP 無線機を配布しておりますので、そちらを活用する予定でございます。次に、括弧4の救護所運営と連携体制についての1、救護所と運営マニュアルについて、本部との情報共有や二次医療機関、災害拠点病院との連携体制をどのように構築しているのか、オンライン化の検討も含めて伺うというご質問でございます。救護所の運営につきましては、町の救護所運営マニュアルに基づき、災害対策本部及び各地区の支部と連携を図る体制をとっております。救護所で把握した負傷者数や医療ニーズなどの情報は、支部へ IP 無線機により定期的に報告し、支部及び本部からも必要な情報や支援内容が迅速に共有される体制をとっております。次に、二次医療機関、とは、救護病院のことをおっしゃっているかと思いますので、救護病院と言わせていただきますが、救護病院には IP 無線機を配布しておりますし、救護病院でも衛星携帯電話を所有されております。
次に、災害拠点病院との連携につきましては、静岡県が運用している富士の国防災情報共有システムにより、県加茂方面本部を介して連絡することとなっております。また、県とは年3回訓練を行い、大規模災害時に医療支援が円滑に行われるよう、連携体制の確認を行っております。次に、オンライン化については、現在、災害時の通信環境の確保や運用上の課題を整理する必要があるので、今後、研究してまいります。次に、丸2の感染症対策を踏まえたマニュアルになっているのか伺うというご質問でございます。救護所運営マニュアルの感染症対策についてでございますが、現行のマニュアルには、発熱者や感染症が疑われる方への対応など、感染症対策に関する具体的な記載は盛り込まれていない状況でございます。しかしながら、災害時における感染症対策は大変重要であると認識しており、今後、県や医療機関からの助言を参考に、必要な項目の追加や内容の充実を図ってまいります。次に、各国の実効性のある訓練についての丸1、今後の避難所訓練計画について、どの救護所でも同じように動けるようにするため、今後の研修計画や住民を含めた訓練の実施について伺うというご質問ですが、過去には平成26年度に西名地区で、平成29年度に荒利地区で、令和元年度に宇久地区と田尾地区で救護所設置運営訓練を行っております。また、この3月8日、地震津波避難訓練では、宇久地区において、医師、薬剤師、看護師、保健師による救護所の設置、運営訓練を実施いたします。引き続き、このような訓練や研修会を各地区でも開催し、多くの町民の皆様が参加できるよう拡充していければと考えております。次に、丸2の現場を離れた看護師等への、実技研修を病院や診療所の協力を得て実施することは可能か、町の考えを伺うというご質問ですが、現場を離れた看護師等への実技研修については、町保健師も含めて実施可能であるか検討をしております。次に、括弧6の受賞者の移動困難者支援についての丸1、ケースごとの移動方法について、移動が困難な方や認知症の方など、ケースごとの移動方法について、名簿整備の進捗と合わせて伺うというご質問ですが、移動が困難な方の支援につきましては、ケースごとに移動方法は定めていません。次に、避難行動要支援者名簿につきましては、令和7年12月1日現在のデータをもとに、対象者を抽出し、名簿登録に同意された154人分の名簿を各自主防災会、民生委員会へ提供しております。次に、丸2の車両の確保について、災害時に福祉車両や介護タクシー、ボランティア車両をどの程度確保できるのか、介護タクシーや介護事業所との協定の有無についても伺うという質問です。福祉車両や介護タクシーの確保につきましては、災害時には事業者自体も被災する可能性があることから、現実的には十分な稼働を期待することは難しい状況です。また、ボランティアの車両につきましても同様であると考えます。このため、町としては必要に応じて県へ応援要請をするなどして、搬送体制を確保していく必要があると考えております。また、介護タクシーや介護事業所とは協定を結んでおりません。次に、大きな2点目の家族介護者支援についての括弧1、現状の把握について、先日、要支援・要介護者へのアンケートが実施されたが、家族介護者の負担や支援ニーズについてどのような結果が得られたのか伺う。また、地域包括支援センターに寄せられる相談の傾向について把握している範囲でお示しくださいというご質問ですが、在宅介護実態調査につきましては、調査業務を委託しており、現在結果をまとめている段階でございますので、お答えすることができません。次に、地域包括支援センターに寄せられる相談内容につきましては、令和6年度の実績では585件の相談があり、そのうち449件、76.8% が介護保険制度や介護相談に関するものでございました。次に、各国のレスパイト支援についてどのように取り組んでいくのか、丸1、ショートステイの緊急枠の利用状況と緊急入所の支援についてのご質問です。ショートステイの緊急利用の状況につきましては、希望通り利用できない場合もございます。一方で、緊急性が高いと判断されるケースにつきましては、
施設側のご協力により、可能な範囲で受け入れ調整を図っていただいているところでございます。また、緊急入所の支援につきましては、介護者の急病など突発的な事案が発生した際には、地域包括支援センター、ケアマネージャー、施設が連携し、できる限り迅速に対応する体制を取っており、町内施設の利用が難しい場合につきましては、病院へのレスパイト入院や、町外の施設を案内するなどの対応を取っております。次に、丸2の家事支援、訪問サービス、通所サービスなど、レスパイトにつながるサービスの利用促進についての質問ですが、訪問介護サービスや通所介護サービスなど、介護保険サービスの利用にあたりましては、制度上、要介護度に応じて1ヶ月あたりの利用限度額が設定されており、その範囲内で必要なサービスを組み合わせて利用していただく仕組みとなっております。このため、町が特定のサービスの利用促進を行うものではなく、あくまでご本人の心身の状態や介護者の状況を踏まえ、ケアマネージャーがケアプランを作成し、その中で適切にサービスが位置づけられることが基本となります。次に、かっこさんの介護者同士の交流支援について、介護者同士が悩みを共有できる介護者カフェや交流会は孤立防止に大きな効果がある。町内でも社会福祉協議会や地域団体と連携し、参加しやすい交流の場を作ることはできないか、町の考えを伺うという質問でございます。町内におきましては、現在、介護者カフェのような介護者支援の場所は設けられておりません。コロナ禍以前におきましては、介護者の集いを開催しておりましたが、参加者が1、2名にとどまり、事業としての継続が難しかったことから、廃止した経緯がございます。こうした状況を踏まえますと、介護者カフェ等の取り組みを実施するにあたっては、参加者の確保など解決すべき課題があるものと認識しております。以上、壇上での答弁は終わります。川内ひとみ君。それでは再質問させていただきます。なぜ私がこの質問したかというと、先日、県の先ほど午前中のうちに、町長からの報告がありましたとおり、県の看護協会と西津町主催の、救護所の研修がありました。私もそこに参加したんですけれども、私としては、訪問看護ステーションの勤務以来、ケアマネとしての現場で働くことが長くなって、医療現場から長く離れてしまって、いざという時に技術的に対応できるかとても不安でした。西伊豆町の救護所の研修がありましたが、実際自分がどのように動いたらよいか、不明な点が多く感じられました。一人でも多くの住民の命を守るために、町としての整備体制や救護所マニュアルや研修訓練がどうなっているのか疑問に思ったからです。具体的に質問します。先ほど、4カ所の救護所ということで、大曽地区には医者がいないということで説明がありました。設置が難しいということであれば、宮城県や熊本県のように病院や救護所につなぐための中継地として、住民主体のセテライト型救護所の設置を検討してはと思いますが、いかがでしょうか。健康福祉課長。はい、根木の畑地区にサテライトの救護所の設置してはいかがということだというご質問なんですが、サテライトの救護所につきましては、一定の効果が期待ができる一方で、やはり医師や看護師の人材確保などが課題となってきます。このため、まずは医療救護計画に定められております救護所について、医療機関との協議や訓練で検証を重ねながら、サテライトの必要性も含めて研究していけたらと思っております。川内ひとみ君。検討するということで、ぜひお願いしたいと思います。ただ、やっぱり
専門家が、医師や看護師がいないわけですから、住民を対象とした、救命処置の方法の、研修と、もしかしたらやはりやっていかないと実現には難しいかなと思いました。次にですね、医療機関が、機能しなかったとき、特に県育会の西伊豆病院は透析患者を抱えております。他の病院に代替を依頼する必要が出てくるんですが、透析機能のある病院との連携協定等が、町としてできているのか、あるいはそれは民間なので民間同士の問題だということなのか、いかがでしょうか。健康福祉課長。透析患者に対する対応なんですが、町では透析患者を受け入れ可能な町外の医療機関と協定等は締結してございません。医療機関等からですね、透析患者の搬送の依頼があれば、県、加茂、方面本部へ搬送の手配を要請いたします。また、本年度からですね、加茂地域災害時透析医療連絡会が開催されておりまして、災害時の人工透析の要請ルートの確認を行っているところでございます。川内ひとみ君。透析患者さんは、私も身内に2人ほどいたので、今の答弁聞いてすごく安心しました。これからやっぱり加茂地域含めて、連携体制強化ぜひお願いしたいと思います。次に、潜在看護師についてなんですけれども、先ほど3名ほどいらっしゃるということでおっしゃってたんですが、実際に動ける状態にしておくことがとても重要だと思います。私も長い間医療の現場から離れているので、実際に点滴が打てるかどうか含めてとても不安なので、登録していいのか、あるいは しない方がかえっていいのかとか思ってしまうので、そういった意味でもその不安の要素を取り除くためにもそういった潜在看護師さんたちが動けるように、安心して動けるように準備する必要があるかなと思って質問したいと思います。この間集まったメンバーはおそらく登録するんだと思いますが、先ほどドクター各救護所ごとにドクターが1人、ナースが2人、多分おそらく薬剤師も処方する意味で必要なのかなと思いますけれど、不足したときに、県とか、加茂地域に要請するってさっき答弁があったんですが、来る方法、道路が寸断されたときにどうやって来るのか含めて、ある程度いない場合はどうしたらいいかとか含めて、実際に救護所できちんと人数が何人必要だとか、その辺の把握っていうのはもう確実に、もうここの救護所には誰と誰とか、そういったのはできてるんでしょうか。健康福祉課長。はい、各救護所ごとに、誰が、配置されるかということなんで、というご質問だと思うんですが、医師につきましては、最寄りの、診療所、病院、医院のお医者さん、医師に派遣をお願いすることになっております。ただ、看護師につきましては、どなたを派遣するという形までの協議はなされてございません。そのあたりは今後、訓練を重ねながら、どういった方がどこの病院の方から何人ぐらい派遣できるかというところもご相談できたらなと考えております。
町長。はい、不都合な真実として聞いてください。今、担当課長は、そういった訓練を行ってということを言いましたが、私も川内さんも実際有事の場合、生きているという保証はありません。なので、看護師さんも、あなたはここに行くんですよと決まっていたとしても、来れないことがあるという前提で質問をしてください。ですから、あくまでも医師1名、看護師2名、今までであればそこに行くべきだった人がいなかった場合は補充をしなければいけない。もしかする補充する人員がお亡くなりになっているということもあると。これが有事です。で、西伊豆町が被災をするということは当然伊豆半島全体が被災する可能性がありますから、応援が来ない可能性というのは往々にあります。というのが不都合な真実です。川内ひとみ君。最悪のパターンは町長のおっしゃる通り、自分自身医療関係者が例えばドクターも含めて被災するということは考えられると思います。ただやっぱりそういった中でもあらかじめ自分はどこに行くんだとかそういったことが分かっているとやっぱりマニュアルを読み込む頭の中で私はどこに地震が起きた場合どこに行くんだっていうことが頭の中にあると自分の行動をするパターンが見えてくるのでそれはそれでやっぱり配置を決めておいてもらった方が嬉しいかなと思います。私が研修に参加してじゃあ私はどこに行くのかなとか不安に思ったわけですから質問に入れました。次に括弧4の西伊豆町の、運営マニュアルについてなんですが、西伊豆町の地域防災計画での救護班の活動マニュアルについて、一般的なマニュアルはあるんですけれども、やはり設置場所が宇久須であったり、あるいは西名地区の消防署の裏側であったりとか、その環境によってやっぱり同じマニュアルだと動けないというか設置方法も違うし、すでに建物があればすぐに動けるんですけどテントを張らなきゃいけないとか考えるとやはり設置場所ごとの運営マニュアルが必要と思っております。で救護所ごとの運営マニュアルについてとそれと万が一ドクターも看護師も被災して誰も来なかった場合も考えられるわけですから、そういった場合の想定、いない場合の運営できる具体的なマニュアルも含めて、作成していく検討があるかどうか教えてください。健康福祉課長。町の医療救護計画と医療救護所開設運営マニュアル、こちらは平成31年の3月に作成されて以降、見直しはされてございません。したがって、状況といたしましてはそういった状況です。あと、医療従事者が不在となった場合の対応について、こちらについても特に現行のマニュアルには触れられておりません。従いまして、各地区でですね、救護所の訓練を実施いたしまして、課題や問題点の抽出を行いまして、その後、運営マニュアルの在り方について、見直しについて検討していけたらと考えております。議長、休憩お願いします。はい、暫時休憩します。
休憩を解いて再開します。一般質問を続けます。川内ひとみ君。先ほどの答弁に関しては前向きな答弁でありがとうございます。次に、受賞者ごとの移動困難者ごとの、移動方法について、12月1日時点で154人分と先ほどおっしゃったような気がするんですけれども、それは要支援・要介護者の方が154人ということで解釈してよろしいでしょうか。健康福祉課長。はい、議員おっしゃるように、要支援・要介護の方、その他、障害をお持ちの方、そういった方も含まれております。川内ひとみ君。個別避難計画の作成についてなかなか協力者がなかなか見つからないということで、難しいとは全員作るのは難しいかと思いますが、やはりいざという時、ドクターが処方するのに、実は飲んではいけない薬の飲み合わせということもありえるわけで、事前にケアマネ含めて、個別避難計画の作成を進めていってほしいかなと思います。で、次に質問なんですが、先ほど、福祉車両とか介護タクシーとの、事業者との協定は現実的に難しいということで、答弁があったんですけれども、ただ災害の規模によって、津波の場合は道路が寸断されてしまうので走ることもできないことがあるので難しいかと思うんですが、そうではない場合もあるわけなので、一応介護事業所とか、介護タクシーなんか2件ほどでおっしゃってたような気がするんですけど、協定を結ぶのは私は得策かなと思うんですが、いかがでしょうか。町長。結んでおくに越したことはないのかと思いますけど、結んだから動けるかっていうのはまた別問題でございまして、実は、7市6町の首長会議だったか、美しい創造センターだったか分かりませんけど、バスなどの会社さんと協定は結んでおります。ただ、カムチャッカの時にどうだったかっていうと、公共交通機関は完全ストップです。マニュアルが止めますから。なので、バスを手配して観光客のお客様を帰そうということを試みた市がありましたが、動きません。協定は結んでいても、社の規定の方が強いわけですよね。で、そこは何を使ったかというと、自分たちの持っている通学バスを使ったとか、近隣の町の公共バスを使って、修善寺まで送られたというような話を聞いております。なので、介護タクシーとかそういったものを協定を結んだとしても、そこの社が災害時には動かないと決めたら動かないわけですよ。なので、そこまで含めて川内さんがご提案をされていて、そういう介護タクシーにリスクを負わせるのかっていうことまでご検討されているんであれば可能かもしれませんけれども、有事の際はなかなか民間は動かないということを私たちは昨年まざまざと思い知らされた部分もまたございました。川内ひとみ君。承知しました。次に、家族介護者支援について、かっこさんの介護者同士の交流支援について、再質問します。私は20年以上ケアマネとしての経験では、行政も関わって困難な事例を多く受け持ってきました。その事例の中で奥様が要介護後で旦那さんが DV のため
中学生の子どもが介護しているケースや、奥様を介護している旦那さんが首吊り自殺をしたとか、また介護している娘が橋から飛び降り自殺したとか、介護者が精神的なうつ病やノイローゼ状況になっている虐待事例などを多く体験してきました。自分自身も東京で議員をしながら、兄が要介護状態になり、父親の認知症が進行してくる中、地域包括支援センターに相談に行っても何も変わりませんでした。兄が亡くなってようやくほっとしたところに、母の脳梗塞で父を一人にしておけず、精神的に切羽詰まった状況が始まりました。相談しても先が見えず、自分で実家に戻ると決めてからは、ケアマネと相談しながら母が自宅に戻れる体制を整備したわけです。現在、ヘルパーやデイやショートを利用しながら、やはりそういったサービスを利用しながらも、やはり精神的にはストレスを抱えています。認知症が進行して毎日、便で汚れた後始末をしながら、今まで関わった家族介護者の気持ちが理解できるようになりました。かつて介護していた家族や現在介護している友人から、自分は何のために生きているかわからない、いっそのこと自殺した方が気が楽になると言われたこともあります。そういった意味でも介護者同士の交流は必要と感じ、質問することにしました。先ほど町長からの答弁で、介護者交流会が今は参加者の人数が少なくなってなくなってしまったということの説明がありましたが、その時と比べて介護者は増えているような感じがします。なぜかというと、私の同級生、周りが大体親を介護している状況で、話し相手がなかなか介護の愚痴を聞いてくれる人がいないとか、そういう話をよく聞くようになったからです。交流会がなくなってしまったのはとても残念なんですけれども、介護者が悩みを共有できる場があるかどうかで、心の余裕は大きく変わります。町として介護者の声をどのように施策に反映していくのか、介護者カフェのような当事者の声が集まる場を設ける意義をどう捉えているのでしょうか。健康福祉課長。はい、介護者カフェにつきましては、介護者の孤立の防止ですとか、心理的負担の軽減、さらには虐待予防にも効果があると全国的には報告されてございまして、エビデンスに基づく有効な支援の一つであると認識してございます。一方で、壇上で先ほど町長も答弁しましたが、コロナ禍以前には介護者の集いを開催しておりましたが、参加者が少ないため廃止した経緯がございます。参加者が少ないのはですね、当庁は高齢独居や高齢夫婦の割合が約 49% と高いことも要因の一つであるのではと考えてございます。したがって、介護者自体が高齢化しているので、介護者が複数集まる交流会のニーズは限定的ではなかろうかと考えてございます。従いまして、当庁の実情に合いました虐待予防対策について研究していけたらと考えてございます。川内ひとみ君。今後、ぜひ検討していただきたいと思います。介護は家庭の中だけの問題ではなく、地域全体で支えるべき課題です。私自身、看護師ケアマネとして、現場に関わりながら、両親の介護を続ける中で、安心して話せる場があるかどうかが、介護者の心の余裕に直結することを痛感しています。
介護者カフェは全国的にも孤立防止や虐待予防に効果があると報告されております。国でも今年度の補正予算で認知症の人やその家族の視点に立った多様な居場所づくり支援事業として国が市町村に200万円の定額ではありますが補助が決定しています。この予算を使ってぜひ介護者の居場所づくりを地域包括と住民が協力し、介護者が一人で抱え込まず、ここに来れば話せる、つながれると思える場づくりにぜひ一歩を踏み出していただきたいと思います。介護者が安心して暮らし続けられる町であるために、町としての積極的な取り組みを強く求め、以上で一般質問を終わります。5番、川内ひとみ君の一般質問が終わりました。暫時休憩します。